You are listening to Ricky's Podcast College. It is brought to you by DJ Ricky がお送りいたします。Good morning! ポッドキャスト大学の DJ リッキーです。この番組はポッドキャストのことを勉強できるポッドキャスト番組をお届けしております。ポッドキャストに関係する最新のテック情報や機材レビュー、海外情報、ライフハック情報を Apple Podcast をキーステーションにマルチ配信でお届けしております。本日お届けするトピックはですね、こんなトピックをお届けしていきます。コンプレッサーの強弱でどんな違いがあるのか。ポッドキャストをされてる方でしたらですね、どっかでこういう用語を聞きますよね。コンプレッサーですね。まあ、このプレスっていう言葉がすごく連動するかなと思うんですけど、要は圧をかけるっていうことなんですよね。音の強弱の差をなくして聞きやすく調整できるエフェクトがコンプレッサーと言います。結構ですね、業界なんかでコンプかけるんだっていう風にね言うんですけども、小さい音は全体的に、まあ、上げて、で大きすぎる音は、まあ、ちょっと、まあ大きすぎるからちょっとこう下がってくれよ、小さくしてくれよみたいなね、それ全体的にこう音のですね、この強弱をぐっと縮めて、なるべく一定の音でお届けしていくっていうのがこのコンプレッサーの大きな使命になっています。でですね、これはポッドキャストの場合どれぐらいコンプレッサーかければいいのかっていうところがですね、非常に気になるんですけども、結論から言いますと、私の場合はコンプレッサーはうっすらかけるっていうところに、着地しました。最初はですね、結構強めにかけちゃったりしてて、なんかこう音に詳しい方が私のポッドキャストを聞いた時にですね、強くかけてたらですね、いやリッキーさん、キュッキュッキュッキュ言いますよ、大丈夫ですかみたいな、音がキュッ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 って、なんか話したらキュッてこう縮んじゃうんですよみたいな感じでですね、言われて、あ、そういう風に、まあ、聞く人が聞くと聞こえるのかと、すごくね、考えさせられたんですよね。自然な感じの音でいいんじゃないんですかって言われたんですよ。要はなんかこう変にコンプレッサーかけすぎるとすごく不自然、いつも聞いているリッキーさんの声じゃないっていう風にですね言われまして、まあこういうねポッドキャストってこう人のぬくもりとかをお届けする番組じゃないですか。だからやっぱコンプレッサーとかかけすぎるとやっぱりこう人工的な圧というかですね、なんかこう機械感が出ちゃうのかなと思いまして、うっすらかけるように今はさせていただいております。ですので、まあ、番組の中では結構ですね、コンプレッサーはすごく重要なファクターだなと思ってるんですけども、そうですね、聞き心地が良い、電車の中とかバスの中とかモノレールの中とかね、いろいろな移動中にリスナーの方がイヤホンで聞いて、ああまあまあ声がよく聞こえるねぐらいな、ちょっとうるさいぐらいかなみたいなね、そのぐらいの圧を、コンプレッサーで調整してお届けして、おります。はい。でですね、実際今日、使わせていただきますのが、ロードキャスタープロ2のコンプレッサーをいじりまして、コンプレッサーが強い場合と弱い場合でですね、どれぐらいの差があるのかを実証していきたいと思って、おりますので、よろしくお願いいたします。このデータープロ2、なかなかね、いいやつなんですよ、これね。まあ、コンプレッサーの調整いろんなところでできますけども、まあ、それぞれの持っているですねコンプレッサーでご調整いただけたらなと思います。はい。コンプレッサーですね、まあ今日は単純に式位置を移動していってどれぐらいの差があるのかを、考えていきたいなと思っております。今ですね、コンプレッサー、じゃあまず最初にコンプレッサーを何もかけない状況に、していきましょうかね。そうするとどんな感じになるのかよ。はい。今コンプレッサーを何もかけない状況に、していきました。音質いかがでしょうか。何もかけない状況で小声で話すと、何もかけない状況なんですけども、いかがでしょうか。はい、ここからコンプレッサーをかけていきます。何もかけない状況なんですけども、音質いかがでしょうか、という感じで、コンプレッサーをオンにして、まあ、小声の状況でコンプレッサーをオンにしていくと、あ、
小声が大きくなりましたよね。これがね、コンプレッサーのいいとこなんですよ。じゃあ実際に次は大きな声を出して、それがどれだけまあまあまあとね小さくなるのかっていうのをやってみましょうか。まずじゃあコンプレッサーオフにしていきます。はい、皆さん、ポッドキャスト大学の DJ リッキーです。こんにちは。お聞きいただきましてありがとうございます。これをですね、コンプレッサーかけていきますと、はい、皆さん、ポッドキャスト大学の DJ リッキーです。今日もお聞きいただきましてありがとうございます、という感じになります。はい、ちょっとわかりづらかったかもしれませんけれども、少しですね、まあ、こう大きくガーンって上がるところが、まあ、ちょっとこう、まあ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 、はみ出さないようにですね、してくれているような、そんな感じがありました、ですね。で、今、コンプレッサーかけていますけども、マイナス 16.2 デシベルというところの識位置で、かけていっております。これをですね、もう少し強めにかけていきますと、こんな感じになっていきますね。ちょっと移動していきましょうかね。コンプレッサーをですね、マイナス 25.2 にしていきました。音質いかがでしょうか？そうするとですね、さっきよりもこう、ちょっとこう、ぐっとこう、押さえつけてられている感じがあるんじゃないかなと思うんですけども、リスナーの皆さん聞こえますでしょうか？いかがでしょうか？まあ、こんな感じになっていきます。これはね、ちょっと私的には、なんか、かけすぎな感じがするんですよね。どうですかね。どうでしょう。あんまり好きじゃないな、これは。あんまり好きじゃない。なんかね、そういう、まあ、いろんな場合があるので。はい。で、もっとかけていきます。もっとコンプレッサーをかけていくと、今、式1マイナス 45.6 にしていきました。はい、コンプレッサーをもっとかけていた、いくと、かなり聞こえなくなってきますよね。いかがでしょうか？これでコンプレッサーをオフにしていくと、こんな感じですね。コンプレッサーオンにしていくと、こんな感じです。で、コンプレッサーかけていくと、こんな感じです。かなり、コンプレッサーガンガンにかけているので、まあ、大きな声を出しても、あまりもう、大きくならないみたいな感じですね。小さい声でも、まあまあ聞こえますよね。はい。さあ、というところですね。一旦、いつもの値に戻していきましょう。今、コンプレッサーがマイナス33にしていきました。33でもまあまあ、まあこのぐらいでもいいかなと思うんですけどね。うん。ちょっともうちょっと、こう、圧が欲しいので、いつもマイナス 16.2 にしています。はい、戻ってきました。いかがでしょうか？で、これをね、今、マイナス 16.2 にしていきますけども、マイナス 1.、まあ、マイナス、0かな。0にしていった状況は、こんな感じの音です。大きな声出すとね、あーって割れちゃいますよね。はい、これだと、ちょっとこう、聞きづらい、リスナーの方がね、あ、痛い、耳が痛いってなっちゃうので、目がじゃなくて、耳がってなっちゃうので、古いですね。マイナス 16.2 にしています。はい。それでですね、ちょっと大きな声を出しても、まあまあ、うるさいけども、まあ、まあまあ、うるさいけども、まあ、押さえつけられてるってですね。そんな感じになっています。はい。コンプレッサーね、なかなか難しいんですけど、いろいろやっていくとね、やっぱね、この、ちょうどポッドキャストにいいのはこの辺だっていうのが分かっていきますので、目標はうっすらかける。だけど、なんだろうな、小さい声も大きく。で、大きすぎる声が、割とこう、ちょっとこうね、ちょこちょこ、まあまあ、程よく、マイルドになるように、そんな値を目指してですね、設定してみてはいかがでしょうか。で、お一人お一人ですね、声の量も違いますし、声の質も違いますので、リスナーの皆さんのですね、お声に合わせて、音量に合わせて、また機材によってもまたね、この辺違ってまいりますので、ぜひ自分の耳を信じて、いい感じのコンプレッサーを調整してみてください。今日使った機材ですね、ロードキャスタープロ2というオーディオミキサーになっております。こちらですね、たまにAmazonで2万5000円ほど安くなっていることがあります。概要欄の方にリンクを貼っておきます。今日のポッドキャストはいかがでしたでしょうか。リッキーのツイッターで毎日ポッドキャスト情報やライフハック、ガジェットに関する情報も発信しております。番組の感想は専用メールもしくは専用フォームから、新着を聞き逃さないにするには無料サービス登録が便利。あなたの朝時間にポッドキャスト情報サクッとアップデートしていきますよ。Thank you for joining Ricky's Podcast Courage.
This podcast has been brought to you by DJ リッキーがお送りいたしました。 Have a wonderful and fruitful day. Don't forget your smile. 素敵な一日を。バイバイ。 This podcast has been brought to you by DJ リッキー。